策艦隊決戦砲ヨルムンガンド、敵主力艦をその射程外から狙い撃つ大蛇。その打撃力は連邦のマゼラン級をも一撃で撃沈できるはずです。 QCX-76A。 破壊力の秘密は核融合プラズマビームです。出力15万 kW、 アシストインジェクターが設置された 200m もの長さの砲身でプラズモイドを噴出させるのです。ミノフスキー散布時の最大有効射程はおよそ 300km。 破壊力は射程ギリギリでも大型艦砲の10倍以上と予測されております。決戦の時は近づいていた。そしてヨルムンガンドも眠れる大蛇がついに牙を剥くのだ。